30万人が仕事に復帰できたようどす。インドのバリアントに感染した人がもうすでにね、危篤状態のようですね。ファイザーのワクチン接種のために会場は大混乱になっておったようですよ。ワクチンを選ぶな。ワクチンを打たないなら家から出ないでくれ。チェチェチェ。アイナコエドワーです。いや、今日もね、皆さん、めちゃんこ暑いどす。今日はね、雲が多めですね。けど曇ってますね。これでもね、めちゃんこ暑いど。皆さん、フィリピンしてますか？今日はね、めちゃんこ暑くてね、汗がかけますね。まあ、こういう天気？嫌じゃないね。さて今何度かなと、35.2度。もんげ暑いですね。ほんで湿度が 52% ですね。まあ、こっちの方もね、なかなかですね。今日のニュースの情報元は PTV、GMA、CNN、イスコマネーションの YouTube チャンネルからになります。今日のアドニュース。さて皆さん、現在メトロマニラとその周辺の州、ラグーナ、カビーテ、ブラカン、リザールでは、規制が GCQ with heightened restriction ですね。まあこれは簡単に言いますと、厳しい目の GCQ ですね。ほんでこの厳しい目の GCQ は5月の終わりまで続くんですね。それでまあ規制もね、ようやく GCQ まで行きましたから、仕事をね、再開できる人も多いみたいですね。DTI の発表によりますと、約30万人が仕事に復帰をしたようですね。こう言ってもね、これでも現在の規制ではまだね、復帰ができない人たちもいると。さらに多くの人たちが仕事に復帰をするためには、規制が普通の GCQ になるまでは無理だろうと DTI は言っておりますね。今はね、GCQ ですけど、移動制限はね、続いてますしね、エッセンシャルワーカーじゃないとメトロマニラを出たり入ったりってまだダメなんですね。まあ、やっちょる人もおるんですけどね。まあ、これでね、5月16日の日曜日には、メトロマニラから他外帯の方へ遊びに行っておった人たちっていうのが結構ね、おったみたいなんですね。まあ、一応 GCQ に規制が緩和されましたからね。ほいでもね、その人たちが他外帯のこの観光スポットありますでしょ。で、そういうとこを訪れたみたいなんですよ。まあ、ほしたらばやってなかったと。わしら何しに他外帯まで来たんや言うてね、ブチ切れておった人たちっていうのがね、出ておったようですね。なんかそんな報道をね、GMA がしちょりましたね。まあこの人たちはね、GCQ なんでやってると思っておったようです。ほいでね、いつやったか、確かね、母の日に、過労館のスイミングプールで、もんげーほどの人が集まってしまっておったことがありましたでしょう。これとっすね。ほいで、あれを撮影しておった、とあるメディアのカメラのおじさんが、これまたね、遊んでおったおじさんに、わしらの幸せな時間を邪魔するなってね、殴られておったんですね。覚えておりますか？ほいで、これにね、参加をしておった人たちに対して、テストを受けるようにとね、促しておったんですね。ほいでね、受けたんですね。ほしたらば4人からポジティブ結果が出たようですね。この4人のうちの1人からは症状も出ておるんだそうです。ほいで、残りの3人は今のところ無症状みたいですね。ほいで、この母の日のイベントに参加をしておった人たちっていうのが、合計で287人おったとね、見られておるんですね。ほいでもね、連絡が取れるのは、そのうちの123人だけみたいですね。ほいで、その123人のうちの43人にテストを受けさせたようなんですね。ほしたらば、4人からポジティブ結果が出て、1人からは症状も出ておったということみたいですね。まあ、10人に1人ぐらいでポジティブが出ておったみたいですね。ほんで123人のうち43人でしょう。残りの80人も明日テストを受けるようですね。ほいでもね、この残りの164人の連絡先も実際のところはね、分かっておるんだそうです。だがすかす。電話をしてもね、出ないようですね。フィリピンではよくあるやつですね。まあ、イルスみたいなことをしておるんですよ。まあね、もしもポジティブ結果が出てしまったらっていうのがあるんでしょうね。ロックダウンされる可能性もありますしね。隔離もされますからね。ちゅうことで、各家をね、この、カローカンシティの人たちが回る予定のようですね。いや、これ、暑いのに大変ですね。ほんで、このスイミングプールがあるリゾート施設は、市長がね、営業許可を取り消してますね。
こうしてね、ルゾンの北にありますカガヤン州、イザベラ州、キリノ州では16人がニューバリアントに感染しておったと確認がされたようです。この3つの州ではね、結構感染者が増え気味なんですよ。で、これらのニューバリアントっていうのが UK の B117 ありましたでしょう。あれがね、14人。これで南アフリカのんが2人やったみたいですね。この16人のうちの9人が地元で感染をしたみたいですね。これで残りの7人が OFW やったようって、海外の国からフィリピン国内へね、持ち込んでおったようですね。ほんでね、インドのバリアントは発見がされてなかったみたいですね。まあ、フィリピンでもね、田舎の方で感染がね、ちょっと拡大気味ですね。その拡大のね、原因っていうのが OFW の場合が多いようですね。しかもニューバリアントってね、症状が出てくるのが遅い場合があるので、メトロマニラで隔離をしておっても、その隔離後にね、出るパターンがね、増えてきておるようですからね。だもんでもんで、ルゾンの北の方では今も規制がね、 MECQ のところもありますからね。ほいで、現在フィリピンへ入国する人の隔離の期間が10日間に延びましたでしょう。これはね、ニューバリアントが遅れて出てくるという宮本武蔵戦法のようなことをね、してくるからですね。これでね、現在メトロマリア周辺にあります隔離施設とか隔離ホテルありますでしょう。隔離期間が延長されたことで、隔離中の人たちがなまら増えておるんだそうです。まあ、どれぐらい増えておるのか知らざいて気がせやしょ。現在160軒のホテルが隔離施設として使われておるようなんですよ。こうやってそこには9300人が隔離をされておるみたいですね。これ多いんかどうかようわからんでしょう。ほいで、これが隔離期間が延長される前やと6500人やったようですからね。ちゅうことで3000人ほど増えちょりますね。そういえばね、セブーでもね、隔離するためのホテルに空きがほぼないという状況になっておりましたでしょう。だもんでもんでね、セブー空港は国際線が2日間ほどね、キャンセルされましたね。確かこれもね、先週ぐらいのことでしたね。実はね、うちの近所にも隔離ホテルってあるんですよ。そこにはね、前を通るたんびにね、このガラガラバッグとかね、引きながらバスでね、たくさんの OFW っぽい人たちがチェックインをしておりますからね。これでそのホテルで働いておる人たちもね、全員がね、しっかりこう防護服を着てね、このここしか出てないような状況ですね。そんな状態でね、仕事をしておりますね。ちゅうことで、ホテル関連やとね、隔離施設として営業しておるところが現在は多いですね。まあ、これらのね、お金もね、OFW やったらフィリピン政府が出してくれますからね。そしてね、フィリピンでもインドのバリアントが見つかっておるという話をこの間しましたでしょう。まあ、オマーンとね、UAE から帰ってきた OFW のと、船の乗組員のんですね。それで現在合計で12人がこのインドのバリアントに感染しておることが確認されておるんですね。OFW のね、2人の方はすでに回復もしておりまして、テスト結果もね、ネガティブになっておるんですけどね。ほいで、船の乗組員やった4人が症状がね、悪化しておるようで、今もね、入院中なんですよ。この船の乗組員はフィリピンに入ってくる前にすでにね、症状が出ておった人たちもおりまして、船のキャプテンの話では、その時にはね、危篤状態やったみたいですからね。この船もね、マレーシアからまずインドへ行ったんですね。ほいで、インドで2日間停泊をしておったようなんですよ。ほいで、その後にまたインドからマレーシアへ戻ったんですね。ほいで、その後にマレーシアからベトナムへ行ったんですね。この時にはすでにね、危篤状態の船員がおったようですからね。で、彼ら4人は現在もね、入院をしておりまして、注意深くね、モニタリングがされておるようですね。その4人のうちの1人はチューブでね、こう繋がれておる状態のようですね。それで3人は酸素タンク頼りの状態になってしまっておるようです。それで病院側は彼らの病気の経過を監視しまして、それが今後どうなっていくのかっていうのをね、他のバリアントとも比較をしていくようですね。それで現在 WHO の発表によると、世界中で44カ国でこのインドのバリアントが発見されておるようですね。そしてね、ワクチンですけどね、フィリピンでまあ打っていってはおりますが、まだまだね、優先順位があるので、一般の人たちって打てないんですね。今はね、主にシニアの人たちですね。それで早く打ちたい人っておるでしょう。こういう人たちはわざわざね、フィリピンからアメリカへ行きましてね、打っておる人たちも出てますからね。アメリカではね、外国人が観光ビザで入国するでしょう。そんな人たちでもワクチンをね、バチコーンって打ってもらえるみたいですからね。これでフィリピンからも結構アメリカへ行っておる人たちが出ておるんですね。
これでついにね、フィリピンでも優先順位関係なくワクチンを打ってもらえるようになりそうです。そのワクチンっていうのがモデルナのワクチンですね。これはフィリピン赤十字で打ってもらえるようになるかもしれないみたいです。フィリピン赤十字の発表によると、モデルナのワクチン2発で3500ペソみたいですね。ちゅうことで日本円で7000円ちょっとでところですかね。ほいでフィリピン赤十字のチェアマンのゴードン上院議員は、来月にアメリカからモデルナのワクチン20万回分がね届く予定やとアナウンスをしておりますね。ほいでフィリピン赤十字ってはアストラゼネカのワクチンも調達はしておるんだそうですが、こっちの方は来年まで到着はしないだろうとね、ゴードン上院議員は言っておりますね。ほいでもね、ゴードン上院議員はこれでバクシネーションが始まったとしても大行列を作ることだけは避けたいと、そこでね感染拡大をしてしまったら元も子もないと言っておりますね。ほいでフィリピン政府はパラニア家にメガバクシネーションサイトっていうのをね作る計画なんですね。そのメガバクシネーションサイトが完成をしましたら、毎日にね6万3000人にワクチンを打てるようになるみたいですね。フィリピンではね、国内で100万人がすでに感染をしてしまっちょる病気に対する集団免疫のために、今年の終わりまでに少なくとも5000万人にバクシネーションをすることを目標にしておりますからね。ほいでフィリピンでは現在合計で300万人にワクチン接種が終わっておるようですね。5000万人にはまだまだだいぶと遠いですね。ほいで現在ワクチンもね、ファイザーがフィリピンに入ってきましたでしょう。これでね、ワクチンを打つことのできる人たちっていうのはファイザーのワクチンをね、やっぱりこう打ちたいんですね。これでね、パラニア家のバクシネーションサイトでは人がね、押しかけたようですね。こんなんどっす。写真ではちょっと分かりづらいかもしれませんが、なかなかの数の人でしたよ、映像ではね。しかもね、予約も入れてないし、打てる条件の人でもない人たちがね、押しかけたようですね。だもんでもんで、行けば打ってもらえるかもしれないという期待で、こんなにも人が集まってしまっておったようですね。ほら、この間からのフィリピン政府からの給付金と同じですね。自分がね、もらえないと分かっておっても、とりあえずね、行くんですよ。ほんでね、マニラのエルミタでもファイザーのバクシネーションが行われたんですね。そこにもね、結構な人が押し寄せたようですね。これでもね、こっちの方ではちゃんとね、ソーシャルディスタンスにをとってやっておったみたいですね。こんなんどす。これ結構な人でしょう。これでもね、ちゃんと並んでますしね。この人たちは合計で数千人が集まっておったようですね。ほいで主にフロントライナーの人たちとかシニアの人たち、他には優先順位の条件に合う人たちが並んでおったようですね。ほいでワクチンを打てる人たちの中でも、ファイザーじゃなかったら嫌やってね言うておる人たちも出てきておるようですね。こういってもね、以前と比べるとワクチンへの拒否感のようなものはだいぶとね減ってきてはおるようですけどね。これに対しまして、ドゥテルテ大統領がワクチンは選ぶべきではないと言うておりますね。優先順位に該当しておるにもかかわらず、ワクチンを打たないならば外へは出るべきではない、家にいるべきだと言っておりますね。ワクチンに対して不安があるのはわかるが、そこには根拠はない。ワクチン接種を強制はしない。だがしかし、もし打たないなら他の人たちを危険にさらすことにもつながると、そうならないためにも家を出ないでくれとね、ドゥテルテ大統領は言っておりますね。これは確かね、マカティのビナイ市長も同じことを以前言うておりましたね。ほんで現在フィリピンに入ってきておるワクチンの数っていうのが776万個のようですね。これどす。ほいでこの間フィリピンに入ってきたファイザーですが、合計で13万9千個が入ってきたんですね。ほいでそのうちの 69% がメトロマニラ内で使われておるようですね。ほいでそのメトロマニラの街ですが、パシフ、マンダルーヨン、マリキナ、サンフアン、ケソンシティみたいですね。こんなんどす。ほいでイタリアではバクシネーションが始まってからというもの、感染率が 80% も下がっておるようですよ。ほいで入院率も 90% 下がっておると。ほいで亡くなる人の割合も 95% も下がっておるようですね。こんなんどす。そしてね、マニラでは以前イスコモリの市長がイスラム系の人たちのために
イスラミック墓地を作るとね、発表しておったんですよ。覚えておりますか？ほいでこの墓地が今月末に完成をするかもしれないみたいですね。ほいでこの場所ですが、マニラサウスセメタリーの中に作るようですね。これは最近ね、イスコモリの市長が直接ここの墓地へ訪れまして確認をしたみたいですね。ほいでこの発表したみたいですね。ほいでこの墓地は2400平米の広さになるみたいですね。マニラってね、イスラムタウンもありますからね。ほいでもね、イスラム系の人たちの墓地っていうのがマニラにはなかったみたいですね。ダモンでね、イスコモリの市長とハニーラクーナ副市長は2020年の7月にこれをね、話し合っておったようですね。その結果、ほんなら作るかってことになったみたいですね。ほいでこの墓地には4930万ペソがかかるようですね。ちゅうことで日本円で1億円ぐらいでしょうかね。ほんでメトロマニラ内では2箇所にね、イスラム墓地ってあるようなんですよ。ほいでね、これで3箇所目になったようですね。ほいで現在はこんな感じのようどっす。ほんでね、同じくマニラのトンドではボクシングのね、試合をやっておったようですよ。で、これにはね、たくさんの人たちが集まってしまったようです。ほいでお金をかけてね、どっちが勝つかみたいなこともやっておったようですね。しかもね、これを主催しておったのはバランガイオフィシャルやったようですね。こんなんやったようどす。ほら、もんげえ人ですね。ほんで昨日の5月17日の感染者数ですが5979人ですね。6000人を下回りましたね。これで全ての合計は114万9925人ですね。6602人が回復をしまして72人が亡くなったみたいですね。これで現在のアクティブケースは 54,235 人ですね。大体アクティブケースの数も5万人台に落ち着いてきましたね。こんなんどっす。ではここで喉を潤しますよと。今日はね、しゃっこーいルイボスティーですよ。このルイボスティーね、視聴者さんからもらいましたね。めちゃんこ美味しいですね、これね。いや皆さん、それにしても暑か日々が続きますね。昨日ね、パンガスナのダグーパンでは53度というね、到底普通の人間では耐えきれない数字を絞り出しておったとお伝えをしましたでしょう。メトロマリナでもね、40度超えのところもね、出てましたしね。ほんでさらにフィリピンの他のエリアでもね、どてらいことになってしまっておったようです。事件は現場で起きておったようですね。これが日曜日のことやったようなんですが、フィリピンで20ぐらいのエリアでは41度以上やったようですね。ほいでね、41度から54度っていうのは危険レベルになるらしいですね。パンガスナのダグーパンでは5月14日にね、53度やったでしょう。で、5月16日の日曜日にはダグーパンではね、49度やったんですね。ダモンデモンデ、これは完全に危険レベルってことですね。もう少しでね、危険レベルを上回るところでしたからね。これで5月16日の日曜日の状況ですが、カビーテのサングレイでは46度。オキシデンタルミンドドのサンホセとカガヤンのアパリでは45度。バタンガスのアンブーロン、イロコスノーテのラワグでは44度。ほいでコタバトシティ、マスバテシティでは43度。ザンボアンガデルノルテのディポログとミサミスオキスデンタルのエルサルバドールシティ、ほいでサンバレスのイバタウン、さらにはマニラ空港、これらのエリアでは42度やったみたいですね。ほら、もんげーですね。確かにね、ここもめちゃんこ暑いですからね。ほいで41度になってくるとね、8箇所にもなっておったようで、それがアグサンデルノルテのブトゥアンシティ、オーロラのカシグーラン、パンパンガにあるクラークエアポート、スービックベイ、ダバオシティ、カピスのロハスシティ、サンボアンガシティ、ほいでケソンシティ、これらのエリアでは41度やったようですね。灼熱のフィリピンですね。ほいで今日のメトロマリナでも41度のようですよ。こんなんどっす。
ほいで今日のフィリピンの漢字はこんなんどす。で現在もね 35.6 度まで上がっちょりますからね。こうしてねフィリピンで日本のニュースについて紹介がされておりましたよ。それが日本のアイドルグループについてのニュースどす。それによるとアジア系のアイドルグループはみんな痩せておって透き通った肌に綺麗な髪、ほいで小柄な体を維持しちょりますと。彼らは日々太らないための努力をしまくっておると。例えば K-POP スターは食欲を抑制して体重を減らすためにスイカとレタスしか食べない人なんかもおるらしいと。ほいで J-POP のアイドルは厳格なカロリー摂取をやっておるんだそうです。本題はねこっからなんですね。にゃんとねとある日本のアイドルグループが紹介されておりましたよ。 AKB ではないですよ。それがねビッグエンジェルっていう名前のグループなんですね。知っちょりますか？僕はね知らなかったんですが、そういうねアイドルグループが日本にいたはるらしいですね。それがこの人たちどす。そうなんですよ、完全にわがままボディなんですね。彼女たちの総重量が 430kg もあるらしいですからね。このわがままボディのアイドルグループがフィリピンでも紹介されておりましたね。それで彼女たちは自分たちのこのわがままボディについての歌を歌っておるんだそうです。それで彼女たちは私たちは食べ過ぎて天から落ちてきた天使たちだって言うておるようですね。こうねわがままボディっていうことをポジティブに受け止めまして、それをね歌にしておるんだそうですね。これでこのニュースを見たフィリピン人はめちゃんこ笑っておりますね。これで彼女たちは痩せたら可愛いやろうなとかね、フィリピンではわがままボディだらけだが日本は痩せておる人たちが多いからこういうグループは逆に入るのかもしれないなとかね、彼女たちはね明るく陽気に歌って踊っておりますからね。フィリピン人はそんなの大好きですからね。それを見てね笑っちょるっていう感じですね。こうしてね今回の規制強化で NCR プラスのエリアではフィリピン政府からお金が支給されましたでしょう。これはねまだ配り終わってないところもあるんですよ。それで現在の状況が発表されておりますね。それによるとメトロマニラでは 91.75% が終わっておるようですね。それでブラカンでは 96.89% でカビーテでは 85.82% でラグーナでは 96.89% でリザールでは 94.54% ですね。こんな感じみたいですね。カビーテだけがねまだ 80% 台みたいですね。細かい部分はこんなんどす。ほいでマニラにありますフィリピンジェネラルホスピタルで火事が起こったとお伝えしましたでしょう。これでね PGH には COVID の患者さんもいっぱい入院をしておったんですが、まあ、結構ね大きい病院なんで赤ちゃんなんかもおったんですね。ほいで生後2ヶ月の赤ちゃんが入院をしておったみたいなんですよ。この赤ちゃんっていうのが健康上に問題があったんで ICU に入っておったようなんですね。これで火事が起こったでしょう。この騒動でこの赤ちゃんは心臓がね止まってしまったようなんですね。もうお母さんはねパニック状態に陥ってしまっておったようなんですよ。これでもこの時にドクターが冷静にねこの赤ちゃんを移動させたんですね。これで移動させる前にこのドクターは人工呼吸器とか事前にね用意をさせておりまして、移動後もねすぐに治療にかかれたようですね。っていうことをこの赤ちゃんのお母さんがね涙を流しながら答えてましたね。でまあ赤ちゃんは助かったと。でこのお母さんはねドクターに感謝しますってね何度も何度もね涙を流しながら言うておりましたね。で今回のねこの PGH の火事は消火するのにもね4時間以上かかっておったようですね。そしてねカビーテに新しい空港を作る予定でしょう。サングレイエアポートですね。これは一旦は中国企業の CCCC っていうところがねやる予定やったんですけどキャンセルされておったんですね。ほいで新たに再入札をかけておるんですね。それにはねどうやら3社が上がってきておるようですよ。これでもねカビーテ州政府は今のところこの3社の名前は明かせないとのことですね。ほんでねフィリピン警察ですけどね以前から不正が多かったでしょう。ほいで最近この PNP に新しいチーフが誕生しましたでしょう。エリエザールさんですね。この人とす。ほいでこの新しいチーフがフィリピン警察の不正をなくすためにボディカメラを全ての警察官にね装備させると言うておるんですね。ほいでさらにもしも何かしらのフィリピン警察から嫌がらせのようなことを受けた場合にもすぐに知らせてくれとね市民に言うておりますよ。
これでね、Eメールとか Facebook とか、まあ、そういうので知らせてくださいとのことですね。こんなんどっす。これでね、フィリピン警察の不正が減ったらええですね。チャンネル登録、グッドボタンお頼もします。それではお後がよろしいようで。